ガンって言っちゃったから。シャレにならないじゃないですか。ダメだよ。ボイスローラーができないです。なぜか2枚いってる。いきなり2番飛ぶのはビビりますね。こっちの1番飛ぶはずだよな。島田もなんもないはずだよな。なんでだろう。来月やべえ。自分のポカミスでしたね。新しい音源用に課金用意してた。これを照らすと逃げるんですよね、みんな。チャンスを逃すんですよね。ってなって逃げる。OK です。今聞こえてます。はい。え？聞こえてない。聞きます？確かにない。まあいいや。考えよう。いますね、そこ。ごめんなさい、そこいます。狙われてる。左側、ハス向かいの建物の窓の中にいます。これ普通ドドマルですよ。一人来ました。また一人来ましたよ。はい、いますね、それ。ちょっと頑張って待っていいの？はい、スーさん来ました。スーさん来ましたよ。めっちゃ外した。2人もいた。右側の窓に決める。ダメ。了解。いただきます。いいですよ。後ろいいですよ。終了。やれ。投げ込まれた。水たまりの中行っちゃって大丈夫か。まあいい。オッケー。隠れた。
なかった。ワンダウン。一番こっち側に1名、こっちのライン逆でナイスな。一言綺麗に決まったよ。取りました。でも前半の取れたかどうかちょっと後で確認です。1名下がりました。すごい。下げます。おっ、ヒットボールが聞こえた。でもいるまだいるそう。今そういます。痛いとこいった。ヒットでシュートおります。グレードに回収させてください。人取ります。ヒットでーす。人取りますよ。人取りです。ヒット通ります。人取ります。こっち行きます。ヒット取ります。了解。前います？前から回りましょうか。ちょっと行ってみましょうかね。ヒットでーす。ヒットでーす。